こんにちは、リカリコです。はい、今回は皆さん、明日2月14日バレンタインデーということで、今回はバレンタインをイメージしたコーディネートを考えてみたので、ぜひご覧ください。それじゃあ動画スタート。はい、まずリカのコーデのポイントは全体的にちょっと女の子らしい感じにしてみました。あまり普段スカートを履かないんですけど、バレンタインコーデということで男受けがいいんじゃないかなと思ってスカートを履いてみました。で、バレンタインといえばハートっていうイメージで赤のカラーがいいかなと思ったので、トップスは赤のスウェットにして、靴からチラッと見えているのは靴下なんですけど、それはさ靴下もちょっとトップスと合わせた似た色を合わせて一緒みたいな感じにしてみました。で、このトップスだけだとちょっとシンプルすぎるので、この襟をつけることによって女の子らしさが出るんじゃないかなと思います。あとスカートがスパって感じのスカートじゃなくて、ヒラヒラヒラっていうヒラが多い感じのスカートになってるので、それもちょっと女の子っぽいんじゃないかなと思います。コーディネートと比べると、こう女の子とパーティーする時のファッションのような気がするんですけど、バレンタイン要素を忘れずにちょっと白とか赤とか入れてコーディネート組んでみました。トップスとかは結構モフモフな感じで女の子らしいので、男の子とデートに行く時とかもいいんじゃないかなと思います。はい、今回の動画はどうでしたでしょうか。明日がね、バレンタインデーということで、好きな子に渡すんだとかいう子がいるとしたら、参考にしていただけたら嬉しいなということで今回やってみました。リコたちはね、全然ね、そういうね、記憶がないんですよ。うんそうやな。でも小学校の時とかは渡しとったチョコ。うん、まあ小学生で記憶が止まっとるっていうのがすごくやばいことなんですけどそう、まあ小学生で止まってますね。でもこういう人にチョコを渡したいっていう理想の絵を描いてみようと思います。はい、ちょっと最後にね、うん、バレンタインにちなんで、うん、ちょっと好きな人のタイプとかを、うん、なんかお話ししながら、うん、描いていけたらなと思います。じゃあこれに描きますね。タイプ？タイプ？じゃあ文字で描くんじゃなくて、絵で表さないかんから難しいよ。顔やろ？うん、顔。顔だけ。でもさ、なんか分からんよな。あ、髪型とかが分かんのか。あ、そっか。何これ。ちょ待って、もうおかしい。ちょ真似したやろ、絶対。してない。あ、ちょっと待って、口の中だけ見なかった。え、ちょ待って、こんなんじゃない、全然理想。ちょっと違う。はい、じゃーん。ただ絵が下手なだけなんですけど。双子やん。理想はこんなんじゃない、全然。いや、もっとね、かっこいい。うん。はい、こんな感じでね、今日はリカリコのチャンネルではなかなかない恋愛のちょっとだけですがしましたが、皆さん明日は友達とねパーティーとかする子もおると思うし、もちろん恋人がねいる方はね、恋人と過ごされる方もいるのかなと思うので、ぜひいい一日にしてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。